はい、はい、どうもこんばんは。ちょっと待って、今日はここ河内小坂駅に来てます。スーパーチームカード、あ、お疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様です。お疲れ様でした。お疲れ様です。どうもご苦労様です。お助けで、はい、今日も小坂駅前から NHK をぶっ壊す。はい、はい、あ、尾崎さんも、はい、暑かったですね、今日も。あ、どうぞどうぞ。あ、すごい。皆さん、チコよ、チコ。今日の感想で皆さんで軽く誘っていただいて、この感想はやっぱりもう東大阪来るの待ってたねっていうね、はい、今のおじさんが声が出てもう20分ぐらい食べてて、はい、もう大橋立花2人でやってる頃から見せてずっとね、はい、応援してたと。そうですね、もう本当に困ってる人ら集めてやるからなんで、はいはい、あとやっぱ見てくれてはる人は見てくれてはんねんなっていうのが分かるのがやっぱり心強いですね。そうですね、やっぱりそういう方が強いですね。まだあんま面白くないですけど、聞くよ、オチまで覚えても、オチまでつけていただいて言いにくいじゃないですか。東大阪はね、はい、やっぱり人口が多いんですから、はい、こういう小さい駅でもほとんどこれからね、今だと思っていて、はい、確実に都市行きましょう。おお。まあ、もう大阪第2の、日本国になっていただくという感じで、ね、目指してやっていただく。東大阪に皆さんお住まいの方、今あの NHK の撃退出勤人、NHK 出勤人の撃退シールとかを配ってますので、欲しい方はご覧になってください。東大阪に、はい、お住まいの方を知ってる人は、なんか東大阪から今度犬国出るらしいよみたいな。立花さんも来るらしいよ。来るやん、あのグリーン車乗れるから来るやん。あの県がね、県が、はい、あの県はいいですね。この辺も言うか、はい、ただ言うか、はい、こんな感じで皆さんボランティアで毎度来ていただいてます。すべて実費です。はい。ということで、母ちゃんです。はい。なんかあの YouTube のコメントで撮ってる女性が気になるっていうコメント。私は出ません。テイク2。テイク2。ブイコワー。